あの人の指に絡んでいた。ゴールドの指輪を引き抜き、この僕と共に歩いてと無茶を言ったあの日。恐れなどまるで感じないで、激しさが愛と信じた。立ち止まることも許さずに傷をつけたあの日。振り向けばあの時の目にしみる空の青さをも悲しみの旅立ちにまぶしすぎた空思い出した。いたずらで人を泣かせるなと大人から頬を打たれた。あの人も遠く連れ去られ、愛が消えたあの日。少しだけ時が行き、もう過去と言える恋の日々を、青空が連れてきた。もう二度と会えぬあの人だろう。悲しみの旅立ちにまぶしすぎた空思い出した。ララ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 大きい。青空よ遠い人に伝えてさよならと。青空よ心を伝えてよ、悲しみはあまりにも大きい。青空よ遠い人に伝えてさよならと。青空よ心を伝えてよ。あの日、病院の診察室のベッドの上で仰向けになって検査をしている我が最愛なる娘チャコ、診察してる時にチャコの手を握って、俺は頑張れよとチャコに声をかけた。チャコは小さい手で俺の指を握り直した。その感触が今でも忘れられません。
忘れないから、いつまでもずっと一緒やから。